結婚すると思ってた？うん、思ってた。あ、結婚してくださいって言われてたもん。最初気持ち悪いでしょ。最初から結婚してる。あいさん結婚してくださいって言われたの？めっちゃ嬉しいです。嬉しくないですか？そうだね、やっぱり。でも付き合ってない。いやでも付き合うとかがめんどくさい、そっちの方がいいかもしれないです、もしかしたら。あ、すぐ結婚の方が。ああ、会わなかったら嫌じゃん。多分自分の生活リズムを崩されるのが嫌なんだよね、前の人の時は。前の人の男の人のがかわいそうでした。見てて男の人は振り回されて。そう、ちょっと待って、今はいないです。おりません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 。わがままなんだな、きっと。いやでも自分ができないことやってもらえるのがあるかもしれない。いやいや自分でやる。え、だってもうずっと一人暮らしです、高校から。もうそれが慣れちゃって一人に。喋んなきゃ OK だね。動物ならいいんだもん。喋んなきゃ OK。喋んなきゃ OK。ワンちゃんの世話とかしてくれたら。いやワンちゃん、うん。一応付き合ってみたんだよね。うん、その時。いやいやいや、全然。いや好きだし。いやまだやります？そうだね。いや来たくないじゃん。カメさんの目が一番来たいよ。いやでもそんなモテないですよ本当に。女子は。あ、そう。男性はすごいって聞きます、やっぱり。いや、男の人もいるでしょ、絶対。めっちゃ来るんですよ、すごい。でしょうね。いいなぁ。遊び放題でね、男ならね。いいなぁ。なんなんだろうね。回れない。ヤンチ君ってどうですか？モテるの分かります？いや、多分そんなに、あの、クレジビーの女のいる人たちは、みんなヤンチさんより、伊勢さんの方が。気遣いとか、あの男気ある性格なんで、ギャップが、そうです、ギャップが、はい、深みってことですか？そうですね、野心に深みがない。ない。もしかしたら、僕は深みがないですね。取られちゃう。